いやめっちゃかっこええわ。かっこいい。個性大爆発してるか。何回でも処刑リアクションできる。言葉が出ませんねこれ。どうも、チカログのチカです。よろしくです。お願いします。ということで、始まったわけでございますけれども、はい、昨夜は夜更かし案件やったわけです。せやね。はい。もう夜更かしも過ぎて、俺も気絶したかのように、いきなり多分寝ちゃってて。朝起きてなかったですね。朝寝坊しました。本当にすいませんでした。全然全然。いや、もう朝起きて水シャワー一気に浴びて、死ぬぞ。目覚まして、今、チカログの撮影してるんですけれども。もう、はい、やはりこの方と見るのが一番皆さん楽しみにしてくださってるんじゃないでしょうか。ということで早速涼介発表お願いします。ナンバーアイゴートコレオグラフィビデオ来たね。いやー楽しみです。来ましたね。ちなみに我慢できました。我慢しました。ありがとうございます。もちろんですよ。本当に皆さんもコメントしてあげてください。よく我慢した。めちゃくちゃ我慢しましたよ。昨日ね、ちょっと LINE で連絡取り合いまして、やはりこう新鮮な動画はその日のうちにということで、僕が一人画角でね、動画を投稿させていただいて、たくさんの方に見ていただきまして、コメントもね、うん、もう200件近く。すごい。本当に皆さんありがとうございます。ありがとうございます。ます昨日編集がね、うん、結構早い段階で終わってたんですよ。そうやね。編集自体は皆さん10時過ぎに終わったんですよ。11時まで投稿できるわと思ってたんですよ。でアップロードしようと思ってアップロードされるまでが2時間待てと俺 X で11時に投稿するって言ってもてるし、うん、俺これ下手しい殺されんじゃうわ遅いとそう共に夜更かししましょうっていう風にね、まあ、ある種のなんかこう応援企画みたいな感じでやってたのがすごい楽しくて、リアルタイムで次の日にこうやって涼介と撮影できてるっていうのもめちゃくちゃ楽しくて嬉しいよ。本当にだからほんまに俺昨日アップロードに時間かかりすぎて、うんうん、満喫まで走ったアップロードのためにアップロードのために俺マジで高校の体育祭ぶりに猛ダッシュしたから、ねもう年齢が年齢やから危ない。いやほんまにもう変な音になったもんな満喫って一瞬がみたいな、なんか怖すぎ。そうもう満喫で、まあ、10分足らずでアップロードできて、あれがなかったら今日の俺はないよ。そうやな、頑張ってよかったなっていう感じなんですけど、うん、まあ涼介見てないということで、はい、どんな予想してる。やばい予想しかないよ正直。俺もインパクトよりも忘れて思ってるやばいよ。忘れた方が新鮮にね。うん、新鮮やと思って、まあね、脳が一回リセットしてる可能性はあるな。まあ、イメージというか、うん、全部のダンスってなるともう圧倒やろ。あのスピード感といい、そうやな。でまあスキルもグンと上がってるでしょうっていうイメージですね。うん、やっぱりね、あながち間違ってないですね。ただあなたの予想は大幅にはるかに上回るゴートになってます。まあまあ上で見てるけどまだ来ますかね。まあまあ上で見ておいてください。まあスカイツリーぐらいの高さまで高いね。高いよ。それぐらいね、皆さんうんうんうんって今スマホ見ながらうなずいてくれてると思うんですけれどもまあ連日のゴートのリアクションなわけなんですけれども、今回は涼介と一緒にナンバーイゴートのリアクションしていきますということで、ナンバーイのファンの皆さんと共に心躍らせながら見ていきたいと思います。それではいきましょう。よろしくどうぞ。チカログ。それでは見ていきましょう。オープンザ PC ということで、まあ、昨日はですね、平野翔くんが好きなブランドのリベールのトレーナーを着てリアクションしたんですけれども、本日は推しのカラー、神宮寺くんカラーでいいですね、見ていきたいなと思います。こちらギャップに売ってましたすごい着心地いいんですよこれ。センキューヤオでございます。ギャップって意外といいよね。ギャップってファストファッションじゃないもん、そもそも。もう高いもんな。せやねん。じゃあな、あんま話やねんって感じですけどそれでは皆さん今から見ていきましょう。ナンバーアイでゴートコレオグラフィービデオバージョンでございます。ポチッとな。まずこれや、うわこれや。そんな外入りなんやみんなトゥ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 。いやめっちゃかっこええわ。かっこいい。波動拳です。いやいやもう最高やって。ここの岸くん好き。うん、このおおやっぱ改めて見るけどやばいな。おお、はい、何回でも処刑リアクションできる。最高。はい、アプローチ最高。くるよくるよ。おお
はい、波動拳2回目。おう。はい。はい。どうなってんの？ほんま早い。チェッチェッ。かぁ。おい、翔くんメテオ来た。Everybody! 最高。いいね。スーパーキッシャーに。このスイッチよね。これ変わりようがいいよ。うん。はいはい、ナンバーターンね。はい。あれもしたい、これもしたい。おはよう。腰で、ブンブン。腰でブンブンやばいで。引っ張ってるやん。ね、いやもうやっば。おい。アイス。もう今後ろからぶっ飛ばしたよ。アイスティーブ。はい。個性大爆発してんだ。そうやねん。それぞれの個性がさ。うん、さあ。ここでもうワンギア上げる。もう声出えへんわ。はい。はい。いや、もうやばいって。スケルマジンもアプローチマジンも、オールマイトマジンもかましすぎてるって。これ珍しいじゃない？ここ。これ、この感じで。これがいいね。はい。こう楽しんでんのがいいんよ。かましてんのに。こんだけ踊ってあのノリできんねんな。三大神です。はい。三大神です。ちょっと言葉が出ませんね、これ。ちょっと、一旦動画やめへんもん。それがいい。ごちそうさまです。これがリアルなリアクションやと思うんですよ、僕は。なんかここバリいたよ。あ、わかる。もう表情筋全部が反応してしまう。わかるで。最強で最高なもんみたいに疲れるけど、めっちゃ疲労感エグい。やばいよ、一気にさ、一日をさ凝縮した、フルマックスで凝縮されたみたいな感じになるやろ。走り切りすぎてねんな。俺ら珍しいで、リアクション中に2人揃ってソファーに腰掛けて背中合わせて。おまけ以外ではないな。いや、ないやろ。いやー、何回でも初見リアクションできますわ、僕。これがリアルな反応なんですよ。もうずっとフルボッコされてる感じ。あとずっと力入る。あ、そうそう、やばすぎて暗いすぎて。そうやと思うな。俺すげえなって凌介で思ったのが、岸くんが神宮寺くんに釣られるところとか。うんうん、一発で気づくやん。見えるね。あなたのこう考察力っていうのはすごいんで、やっぱ今日二人でしかできへんリアクションをね、今からね、皆さんにお届けしたいなと思いますけれども。結構マニアックなとこ見たいね。マニアックなとこ見つけてきたね。俺もやっぱ昨日一人で見た時とは違うところ見つけてきたもんね。うんうん、それではね、今から二度目のリアクションしていきたいなと思います。さあ、凌介のどこに注目するポイントがあるかっていうのが僕もすごい楽しみですし、皆さんも楽しみだと思うんで、ぜひね、深掘りしていきましょう。いきます。ポチッとな。はい、まずここね。あ、はい、あのね一緒やわ。昨日と全く一緒すぎて、俺今それにチキンハラスタンアップしてる。びっくりした。デジャブ。あの、俺見てないんです、キャイ君のリアクション動画を。そう、僕のリアクションも見ちゃうと、映像も見ちゃうことになるから見てなくて。そうなんだ。今、多分、おそらく、この動画を見てくださってる皆さん、昨日と一緒やんけ、だって。全く一緒の動画です。全く一緒やんけと。まあ、かつ、やっぱチカログって相性抜群だなってなると思う。うん、一緒の感性してるからね。うん、やばない、この姿。これだけでもジャケシャやん。もう、言うたらさ、三大神たるゆえんがここに詰まってるような。うん、岸くんって身長高く見えるよね。俺ね、ほぼ一緒なんですよ。168、ね、うん、ぐらい。めっちゃ高く見えるよね。うん。いや、ほんで、俺この悪宮司好きで。わかる。俺この最初からこの悪宮司で来てくれてるアプローチ魔人の、このアプローチ最高やんな。うん、個性をこっから出してるもんね、もう。そうやね。今回だから、凌介、個性が爆発してるやんって、さっきリアクション中に言ってたと思うんですけど、うん、マジでそれで、
ここの良さが出すぎてるね。出すぎてる。まだ1秒やけど。翔くんは今多分これさっきの話つながるとスカイツリーの上から見てますよね。下ろされてるね。うん、下の世界を見てる、うんうん、さあ行こうかみたいな感じ。ああ素晴らしい。いや素晴らしい。行きましょう。はい行きましょう。でこの前に来る感じのさ、うん、最強感がやばない。ここさ一回止まんねんな。止まんねん。ええー、な一回止まる感じ。一回前で止まってくれんねん。ここで。いやもうランウェイ歩いてきたよ。そうそう。見えるよな。勝手にな。歩いてきてポージングしてみたいな。そう。代わりに引きましょうか。俺と涼介と編集隊長の友で。めちゃくちゃええやん。レッドカーペット引こうか。ええー、なー。すげえよな。マジで。帽子もなんか揃えてんのかな。で、俺これ帽子が全部メジャーリーグのチームの帽子なんですよ。なるほどね。そう、だから、メジャーに行くとかそういう意味合いがあるのかなと思って。ああ確かにね。そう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 、やっぱり世界に向けてね、本場に食らわすためのものですよというのをこうやっぱ衣装とかでも考察させてきてるんじゃん。うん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 。がメジャーでなんか踊ったりするんじゃん。なるほど。言うたら何スーパーボールっていう、うんうん、言うたらアメリカンフットボールのショータイムとかでもあるやん。あるね。伏線。伏線じゃん。ありえるな。ありえるやろ。この人らやったら。立ってるだけよりもかっこええねんな。そうやね。今7秒で、でも今1分ぐらい喋ってます。はい。進みますね、はい。一緒です、僕と。タイトルの出し方かっこいいしなんで。全く同じこと言ってます。ここ。ここやばいって。これさ、後ろから入んねやと思って。後ろ2人が。こうな。ああ、はいはい、わかる。前3人スタートかと思って。だから翔くんだけでバチン来るところだな。そう、2人がターンから入ってんだよね。任せられるってすごいな。歌い出しを。いや、ここから入るからかっこええわ。歌い出しをスキル魔人の波動拳で、バチコーンってかましてくれよって、任せられるところがえげつない。せやもうこれ、岸君今波動拳してるしね。してるね。みんな波動拳。みんな波動拳してる、これ。うん。全員波動拳。入りから波動拳。懐かしいな。いけるブランサー最後やな。うわーここで、これ今翔くんはこうしてるんやけど、うん、神宮寺くんと岸くんはドゥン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 で後ろでかたどってんのが、はいはい、このコントラストがすげえ。せやな。なんか音の取り方は一緒やん。一緒。見せ方が結構さ、全体的に一人と背景っていうのがこう変わっていってる感じの見え方がめっちゃ見やすいし、はい、自然よな後ろが。自然やし、なんかもうね、もうはぁってなる。言葉で、ね、えってってなる。もうもう腹立ってくるもんな。やっぱこのコレオグラフィー考える、やっぱ天才ですね。天才です。はい、リアータさん天才です。です、ね、本当に素晴らしいわ。いや見えるわ、うん、でここよ。そう、2人さ、なんかふわって右向いた。俺今神宮寺君見てたから気づかんかったけど、確かに涼介が言うみたいに平野君と岸君が一瞬ふわって外向くステップあったな、うん、なんか踏んでるよね。これね、めっちゃ見えるね。いや、ここのオンマプロチすごいし、ここ好き。オールマイトすぎへん。いや、マジで、岸君体幹バケモンすぎへんか。そうやね。そうやね。地面で接着剤ついてますかぐらい離れへんからね。締まり方エグいよな。せやね。なんか、大木よな。体の中で、グルーブがうねってる。うんうん。マジで。いや、ええ顔してる、ジメジ君。だから、翔君と、強さの加減が全く種類違う。うんうんうん。ほんまに。なんか、平野くんの場合はほとばしってんねんけど、そうやね。岸くんの場合、うねってんねんな、なんか。うん、なんか一本の木みたい。大木な。うん。ああ、すごいよね。ここでリズム取ってんの、マジで。いや、俺ここの。ここね。ドゥドゥドゥ。誰に注目しました、今。俺岸くんの足見てもた。俺はね、神宮寺くんの顔。あ、はいはい、顔をね、こうするところがあって、なんかね、そのアプローチマジンね、マジで、いろんな要素を兼ね備えてきたなと、また、うんうんうん。アプローチの種類の、こう引き出しが、千と千尋のかまじいが、
この薬いっぱい取るシーン。あるね。あんぐらい引き出しあるんですよ。むちゃくちゃあるね。もう薬草だらけ。無限やな。無限にあん。だからこれが今回悪宮司の部分がいつもより出てるところが憎いアプローチやなと思う。いや憎いねこのノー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 。あ、なるほどね。うん、でこのねノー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 やってからのこの平野くんノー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 なんてやろその何このピストンあるやん、うん、ピストンありながらも余裕感ねって。いやもう余裕感は翔くんやっぱすごいね。すごい今回特にすごい、うん、うん、ほんまに。しかもその後のさこれしてるやん翔くんしてる。岸くんなんか体多分取ってるやん。気づいた。片足をなよく気づいた。片足を気づいてないわ俺。体重片足取ってんのは分かってるけど気づいてないわそれ片足なうわーせやなあの状態でさかますよね踏ん張り方えぐいな。だからこんがらがるのこっちやねん。いやせんな、うん、しかも前後やねんなこれ。せやねんこんがらがってもう頭こんがらがってるからほんまに追いつかへん。もうせやで一回これ岸くんを目立たせるために神宮寺くんと平野くん一回止まってるわ。なんか一回ちょっと止まって神宮寺くんの手魔術師みたいなさもうアナザーワールドです。いや止まった後すごいね、うん、こんがらがった後の手がいやもうお前すごい手してるなんか使ってるドクター J やもう俺の手にかかれば直せもうはないぞ。なんか使ってるよね。ドクター J。ドクター神宮寺。やばで、これ今気づいた？その、平野くんと神宮寺くんが止まって、うんうん、今、リーダーに出番を、目立たせるところを譲ってるところ。そうやね。この後。一瞬だけ、ここ。うん。こんがらがるが見えるようにしてる。はぁ止めすぎやねんけどさ、岸くんの、一瞬に前こう前向くとかのさ、表情管理えぐいな。いいな。わかる。入ってるよな、全部。わかります、あなたの言ってること。すべて同意です。いやー、素晴らしい。で、これさ、あのさ、自分らでさ、あの、インパクトをさ、衝撃与えすぎてんのに、自分らでびっくりしてるところが変わる。なるほど。自分らでやってんねんね、みたいな。そうやな。あの、何もしてないね、こっち、みたいな。ほうってね。ああ、そうそうそう。おー何だこっちのセリフですから一番星の時いいよね。一番星の神宮寺くんいいよ。やっぱ神宮寺くんターン綺麗やな。綺麗、うん、あのナンバーターンってね俺名付けてるんですよ。ナンバーターン、ナンバーターン、ハッピーターンみたいにスマートよな、うん、これねブレインよな、うん、これで肘でしっかり回って肘のこの振りの強さで回ってお前のブーン、うんうん参ってるね。ああ問いかけてくれてるよね。なんかその引き出してもしたけど表情神宮寺くんもなんか全体的についてるというか、うん、自然と出てる感じがするね。ありがとうございますあなたのではないありがとうございますありがとうございます。うちの神宮寺くんがはい行きましょうか。うん、ほっ、今のほっ、いいね、いいね、ブーン、うん、ほっ、こういうところにハタイズム入れれんのすごいな、うん、楽しい。でこういってさここで一回ためなあかんわけやん。そう体止めてるからね。すごい腹筋やな。ほっ、そっから抜くんやろ。ほんで俺はもう何今のなんか入ったな。これね後ろ可愛いんですよ。リーダーと平野くん顔合わせてますよ。おー、なるほどね。楽しんでるんですよ、うん。いやあ、愛それがすごい。どうですか。ちょっと進んでなさすぎんねんな。うちのドクター J どうですか。すごい愛それ入ってるね。確かにこれなんだろう。確かにな。これすごい。なんかこれだけを入れるってすごい。なあ、これすごいな。これな。面白い。うん。いやあ、うん。ちょっと待ってくれ。なんやろもう。うん、ボス登場した感じえぐい。覇王来ましたみたいな。いやもう、うん、諦めるよね一回、ね、もうあの来られた瞬間にさ、あ、すいません、すいません、あの、すいませんとかどっちかよりも降参する。もう諦める。ほんまに諦めるな。何やろな、やっぱ圧倒されんな。ここや、これ好き。
コントロールできすぎてるって。だからそのなんやろ、俺昨日言ってたのはあのダンスパフォーマンスの後からどれだけ期間が空いてこのコレオグラフィービデオを撮ったのかっていうのを考察してて、うんうん、全員さスキルとか表情管理とかオーラとか全部増してるやん、うん、これって短期間でそんな増すみたいな。あそうやね。だから一緒の期間で撮ってるんじゃなくてちょっと時間空いてから撮ってんちゃうかなって改めてね。そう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 。あその可能性であるね。そうだから翔くんが金髪やから、うんうん、あの時って多分シルバーやんか。ああはいはい。だからそういうのも込みで落ちたとかも、ね、そうそうそうみたいなのもあるから、だって上がりすぎてない、うん、スキルがマジで。これのさ手と体の力加減が一緒なのすごいね。わかる、あのパワーバランスな。そうそうそう、すごいわこれ。どっちかというと翔くんが合わせるのむずいよな。あ、そうやな、確かに体はなんとか効かせるけど、はい、手の力加減で見せるのむずいやん。むずい、すごいな、そこ合わせるのちゃんとコントロールできてるもんな、うん、いや、ここのさ、岸くんのさ振り切り方すごいやな、もうこういうなあ、やりきってるね。ああ、これちょっと一回ここスローで見たいけどな。あ、ありやね、スローで見るか。ここちょっとスローで見ませんか皆さん。0.5 でちょっと見てみましょう。いきますよ、はい、いや波動拳出して落としてはめっちゃこう乗ってるね。いやだからこれめっちゃ緻密に考えられてるわ、うんうん、リハタさんのやつが。だから落としてこの後か、この前楽しそうだな顔。波動拳出して落として上げ下げして、うん、で平野くんだけ取ってで神宮寺くんが岸くんに顔見合わせて、後ろ見合わせてるね、見合わせてイエスイエスでなって、で顔の向きが岸くんの方にもう一回神宮寺くんが向きと一緒の方に向き直して揃えてんちゃうかな目線を。ああなるほどね。そう顔見合わせた後にほら向き直して、あーはいはいはい、いやこの神宮寺くんと岸くんのグルーヴの振り切り方最高。なんかほんま楽しそうに踊るね。でここでスキル魔人の翔くんに任せきって自分ら後ろに回っていくっていうこの信頼関係で、そこの翔くんは腰だけで見せるんだ。そういうことです。魅力の神魅力ありすぎてる。腰だけでこの魅力ですか。マジでなんかちょっとセクシー魔人の部分もあるってずるいよな。うまいな、金備えてるね。 でちょっと待ってくれ、未知照らす神、これこそスローで見な分からんのよ。これこそスローで見な、だから全部スローで見な分からんと思うんで。いやせやな、ダンスされてない方はちょっと手の動きが早すぎるんや、うん、はい、道照らす明るい。俺はもうあのうんってなってるとこ好きやん。分かるけど顔当たってるよし、いやすごい、はいサビむせるわこれさ、うん、ゴートに沿ってる動きなんかなと思うんで、サビバヤギそうのこのなんか動きがさ、やべえヤギってこと。やべえかもか分からんけど、やべえヤギってことでしょ。そういうノリがあるのかなと思って、ちょっと動物っぽい感じね。そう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 、ああこのアンサーずるいって。なんか開いてる、開いてる、次のもう次のショーに行きますよっていうことじゃないですか。本か何か開きましたね、次のショーに行きますよって答えですよこれが。はぁ、この辺の自由な感じばりよな。この岸くんめっちゃ可愛いね。この岸くんめっちゃ可愛いよな。これなんか毎回変えてきそうじゃん。あ、分かる、あほんまやな、飛び道具的な。そうそう、だから自由にやってくださいみたいな。ね、これね、笑ってる平野くんがいいね。いいね、そのかましてるうちのリーダーって。ここよ、えー、このスイッチ、
急にな、このな、こうやってグータッチするやん、うん、してからな、みんな酔い出すねん。そうだらららで、この曲自体がさ、この切り替わりはすごいよなと思って。こんな切り替わる楽曲日本になかなかないと思う。ないよ。そうだからラッパーが見てもやっぱり恐ろしいぐらい本物やっていう嗅覚が察知されるぐらいの音楽になってるよな。そうやね、うん、どっからでも取られるもんね、曲酔うで、ほら、うんうん、酔い出すもん。このステップの秀才さ、えぐない？ここ結構歌詞取りやん。歌詞取りやな。トラララのさ、細かいとこクラブっぽい動きやけど、あのスピード感すごいな。バラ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 、うん、バラバラ。これ今ナンバーターン見つけました。ナンバーターン。これ神宮寺君と平野君の摩訶不思議なナンバーターン見て。摩訶不思議な。なんかね、ターンの種類おかしいんですよ。これ。フューム。ああ、なるほどね。これラップに合わせてると思うんですけど、うんうんうん、すごいね、ここね、4分の1ずつ回ってるような感じ、ね、なで、うんうんうん、これね、神宮寺君と平野君は昨日言ってなかったわ、これ一周してるよね、だからそう、トータル一周単間でトータル一周してるんですけど、半周から4分の1、4分の1みたいな。ターンの種類変えるって何？確かにターンって普通1個やん。そうやね。え、1,2,3,4 のうんうんで、すごない？ワンエイトかけて一つのターンに何個の種類のリズムの取り方取ってんの。いや素晴らしい。こうやってめくんのにね、うん、なんか上げてたね。あれもしたいこれもしたい、1,2 ずっと見たい名前を、あれもしたいこれもしたいって数えてみたい。そうやな、いいね、でこれね、昨日言ってなかった、昨日見つけられてなかったこと、これ岸くんはこの後立ち位置止まるんですよね。で、神宮寺くんが動いて、岸くんの止まっている対象まで平野くんが移動してくるんですよ。うんうん、均等なるね。そう、やからこそこんなに次斜めの構成見えるんやと思って、一回後ろにも注目してみて。これこの寄ってき方も独特やな、ジャンプで。そうやね、ここ止まるよ、うんうん、ほら、で斜めになるよ、斜めに寄ってくる。うん、でそこに合わせてカメラワークさんが斜めにこう見せるから、神宮寺くんが映えんのよ。せやね、あのちょんちょんちょんで集まるのすごいな。すごい見える。この発想が分からん。発想が分からん。これさ、だってホールっていうか、あれを練習場所はまあ広いだだっ広いスタジオやんみたいな、やけどこのカメラ1個構成1個で見え方めっちゃ変わんのが新しい、ね、コレオグラフのビデオの見せ方の形よな。またライブ映えもしそうやね。な、これやばな。すいよ、ブンブンブン、腰ロケラン。だいぶかせな。平野くんの腰はもうロケットランチャーやな。可動域が人の倍ぐらいもんな。もうここにあるんじゃない、ロケランが。ここにあるから。そっから発射してね。すごいから、うん、ほら俺この岸くんのジャンプ好きやな。ポーンってか、なマリオみたいな。なんやろ、この移動にルールがないやん。ない。それがいいよね。なんかいつどんなことしてくるかわからん。あ、そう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 。このおもちゃ箱みたいな表現があるよな。ずっと無限に出てくるからな。面白いね。で俺はこのあーってなってる、ピヨピヨなってる岸くんもめっちゃいい。岸くんほんま自由やな、もんから。この後の。うんうんうん。神宮寺から表情がいいのよ。ここもわさきですね。俺ここリエハタさんが一番のリメイクしてんちゃうかなと思って。ほう、あ、岸くんの。うん、そう。ほんまは岸くんが集める役やってん。うんうん。あの一番で。集めたね。でリエハタさんが一番も作ってるし、ゴートも作ってるから、うん、次は集められる、釣られる側になってんちゃうかなと思って。確かに。ありえるありえる。ここ。どこ見てもおもろいな。あこれこれさ、翔くんの乗り方エグいな。乗り方エグいな。ずっただずっただかな。だからこういう表現はヒップホップの表現であるけど、それの表現をブラッシュアップしてるよね。うん、ドゥンドゥン、俺の乗り方いいね。いや、じゃあここだけで何回止めんねんって話なんだけど、そのこんがらがってこんがらがってのさ、うん、この2回取るのをもう1回同じ型で上げての、うんうん、やっぱそのラップを聞こえやすく
視覚化するっていう能力がマジで長けてる。やっぱこの VV のさ、音の取り方がすごいやん。な。一箇所で音取れねえからさ。そうやね。体で何個音取れんの。そうやね。だからもう人間オーケストラやねん。ここに集約されてもんな。そう。もうこれは全員に言えることやけど。そうやね。もう体が楽器やから、人間オーケストラです、本当に。体から声発してるみたいなもんやな。な。いやー、えぐい。君の前に夢叶えんな。いや、これすごいわ。ちょっと待って。岸くんもさ、リズムがないやん。はい。ここの歌詞はね。そうそうそう。この声と、声かな、基本ベースは。声ね。に合わせただけで音が取れるのはすごいね。ここな。うん。無事かけないね。だってもうこれさ、ダンスじゃないもん。そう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 。もうこの、岸くんの個性で音を取ってるやん。ルールないからこそできることやと思う。ここめっちゃいいカットやな。これいいな。うわみたいな。この後ろをずっとさ、この後一生遊んでるよね。そうやねん。かわいいよな。そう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 。ね、いや気づくやね、涼介も、ここ。おもろいね、これ。その、なんか、ダンスだけを見せるっていうかは、うん、その、演技も入れつつ、うんうんうん、なんかトータルでの面白さっていうのがあるから、その、今世界でもさ、こう、バズりやすいショート動画とかって、うんうん、日本語あえて使わんかったりするやん。ああ、そうやね。これ、誰が見てもおもろいやん。な舞台見てみたいね。そうやな、うん、ほんまにセットはないのに舞台見てるみたいな。そうやね、ここまで表現力やっぱり。飛ばされました。俺も飛ばしてほしいです。ここよ。いいね。これよ、もう平野アタックですよ。これ投げ飛ばしてからの自由な感じ。平野飛ばし。いい。え、これ岸君と翔君見合ってるよね。見合ってるね、ま、仲良しよね。こういう、なんやろな、仲間内でしか分からへん楽しさってあるやん。あ、ここさ、ちょっと撮影でこうしよう。そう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 。みたいな。で、見合うからこそ見分ける自然さが出るし、はい、楽しいな、見てる方が。だから、一回で満足しないっていう面で言うと、スルメ動画ですね。いや、もう、これ、カムカムね、ほんまに。カムカム、噛み締めて、噛み締めて、しがしがにして、なおうまい。味一生出てくるし。一生出てくる。うん。えい。なんでここで余裕やねん。ここで一回抜くやん。はっ、みたいな。ただただかっこいいゾーンで急に出してくんねんな。切り替えよ。えぐい。すごいぞ。いや強い。俺個人的にここ一番神宮寺君の好き。その推しとか関係なく、その繊細な表現が得意な神宮寺君が一番サビを綺麗になぞって踊れてる感じはする。味わってるよね。うん。でしょ。うんうん。アンサー。うん、ここよ。そこ。このかつけね。かな。ショウくんの足で取る音と二人が取ったやつかな。かかかかこれ。これな。後ろから足ステップな。今さ、また岸くん片足でしたよ。片足で生きてる。いや、足の筋肉見てみたいな。片足で生きてますか、岸くん。神宮寺くんもなんか立ち方が耐えてる、すごい。うわ、ほんまやわ。だから、翔くんがより後ろ目で集めてるから、それを表現してるってことや。うわ、おもろこれ。神宮寺くん足ついてんねや。いや、もう音そのさ、3人もやっぱいるから全部の音をここ拾うパートナーじゃん。だからほんまに指揮者みたいなのがおる、うん、言うたら何ブラスバンド隊がおるとか、うんうんうん、そのフルート隊がおるみたいな感じで、ここマジでオーケストラパートじゃん。もう2人がドラムみたいな感じだもんな。そうそうそう、なんか全部を3人で全ての音を取ろうとしてる感じが見えるよな、うんうん。カーとかチチチとか、そうそうそう、チチチチ音もすごいよな。すごいすごい細かい、マジで何撮った今。ショウくんだけは一生動いてんね。ため息出ますね、やっぱり改めて見るとね。こうもう何見ていいか分からなかったよ。 ね、 ね、チチチチチ、ずっと撮ってるの。うん。
何飛ばした？フォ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 。ここで撮ってるからな。フォフォフォ。あー飛ばしてゴートね。これ両端はなんか集め方まだ片端で独特な集め方してんの。神宮寺君と岸君がってことね。うん、あ分かる、抜いてる。うん。うん、これも平野君のシュッシュが見えるようにしてるな。うん、ここの振り切り方えぐいて。ここね。踊り方えぐいて。ラストにかけての追い込みえぐいよな。はは。ここのな。うん。でここでもやっぱりそのもう振り切るっていうパートや、うん、やから神宮寺君もその振り切るっていう方にやっぱニュアンス合わせて、ね、いつもよりやっぱ荒ぶってるし、荒宮司ですよし、でも岸君とか、スキルマジンの平野君とかやったらここ武器やん、そうやね、もうさ圧倒的なグルーヴと圧倒的ボディコントロールで荒く見えんねんけど荒くないやん、そうやね、それめっちゃ思った。な、荒々しい振り付けやん、結構表に出した、はい、なんかスマートというかコンパクトに収まってる感じするね。だからコントロール効いてるから、うん、雑味ないねな。せやね。じゃあここね、うん、いいよね、あの神宮寺君打ちまくってるね。そう、あのヘッドショットです、神宮寺ショットです。ここドゥドゥドゥン打ってるね。いつもね、そうくーここで何かこういうところでもさついてこいよみたいな、全体で動いてるもんな、巻き込むぞみたいな。なでここね、今そう全体で動いてるって話を陽介してくれたんですけど、こう同じ箇所で踊らん、うんうん、ずっとこう動いてんすよ、こう止まってないだから、ほんま目線目まぐるしいんすよ。真ん中にはいるけど移動してこっから全体でこう動く感じ、そうこういうで立体感あるな、面白いで、こう、余裕感。へぇー、俺らのヒップホップどう？へぇー、ちょっと待ってくれ。これやっぱ最後の翔くんのダウンしながらのこのノリの見せ方めちゃくちゃうまいな。な、こういうな。深いな。素の翔くんになった時もうまいよ、うん、やっぱり。こういうな、めちゃくちゃうまいな。いや、このさ、くわってこう、神宮寺君が最後まで入り切ってる表現力が素晴らしい、ね。味わってるね。いや、止めすぎたわ。いいよ。最強やん。やべえヤギやん。やべえヤギやわ。ほんまに、今日もここは同じでいきます。言葉いらないでしょう。総じて、最悪のことでございます。マジで最悪の子やな。素晴らしいです。ゲットしましょう。チカログということで、本日2回目のナンバーイゴートのコレオグラフィービデオは凌介と一緒にお届けしたわけでございますけれども、いかがでしたか。もう喋り尽くしたと思うけど俺は。喉カラッカラよ。ほんまに。いやマジで良さが凝縮されてるというか、そうね、ほんまに各々の見せたいをやってる感じ。うん、ほんまに個人個人のやっぱり良さってあると思うんだけど、それをやっぱ一緒の振りにしちゃうとさ、どれかは消さなあかんない。そうやね、良さは、うんうん、そうやね、どっかに合わせなあかんない、それぞれの良さをね、そう、うん、それを消さずここまでのクオリティでいいものを作り上げれるのはやっぱり3人を知ってるリエハタさんやからこそやと思うし、マジストレーナー、なんかみんながほんまに楽しそう。だからリエハタさん自体がやっぱり5人の時からこの3人を見続けてきたわけで、うん、だからこそ言うたら翔くんとリエハタさんのタッグみたいなのはなんかすごいイメージつくやん、うんうん、まあね、けどその翔くんが得意なダンスだけを詰め込んでないやん。せやね、だからこそ神宮寺君のスキルとか個性も入るし、岸君のスキルと個性も入るから、やっぱりその家畑さんのなんか包み込む愛みたいなのがやっぱすげえあるよな、なんかこういうのしたい言ってる気もする、岸君とか、そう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 、ナンバーアイ側から家畑さんとか、まあ、2B とかに提案するっていうところもあるから受動的じゃないよ。そうそうそう、やりたいが勝ってると思う。そう、だからやりたいことがこれってセンスマジンすぎん。いや
マジでこの発想を持ってるのがすごいね。冒険者やね、言うたら前例がないわけですから。そうやね。だからやっぱり八幡さんもラブマジンやし、うん、愛がすごいからね。本当に個性が光ってんなっていう面において、ダンス面で言うと翔くんにすごいピックされがちやから。そうやね。俺が嬉しかったのは翔くんみたいになろうとしてるって。わかる。神宮寺君と岸君が己の武器で戦ってるからね。そうで俺 X で珍しく俺がこれは違うやろってめっちゃ思ったツイート見つけて、神宮寺君と岸君はこれがやりたかった。ああ翔君のやりたいことに付き合わされてるだけじゃないの、うんうん、あの目ついてる思った。俺こういうのあんま言わへんけど、そうやね、だからこそこんだけ個性ある状態で伸びてんちゃうんかと、うん、そのダンスの踊り方も千差万別やから、いろんな踊り方がある。俺と凌介でも違うし、そうやね、うん、俺はどっちかというと綺麗とか力強さ、凌介はどっちかというと丁寧でしなやか、うん、ダンスがやっぱ得意みたいなのあるから、その武器をやっぱ持った状態やからこそ3人も任せきれるというか、ここ頼むで、うん、X に関しては俺もめっちゃ見んねん。あ、見てんねや。めっちゃ見てる。はいはいはい。けど 99.9% が憶測での会話や。ええ、話聞いてきたんって俺は思うねん。本人から聞いて発言してたら分かる。ただあなたが思ってるだけのことで批判するのは違うし、うん、ほんまにもう言い争うのはやめようぜってめっちゃ思う。そうやな。だからもう言い争いは多分なくならへんねん。うん、全てやっぱりひろゆきさんの言葉では片付くと思うんですよ。それあなたの感想ですよ、うん、間違いない。だから応援隊はそこに目くじら立てるのももったいないぐらい。そうそうそう、言わしとったらええねんと思うけど、うん、だからやっぱり言われる方がかっこいいんですよ。そうやね。言われてる方が前にいるから、後ろ指刺されるってことは僕たちが前にいるからっていうことやと思うんで、やっぱりこういうリアクション動画とか X のツイートしかり、3人も絶対見てると思うんですよ。そうやね。なんでやっぱ前向きなね声で包み込んで、今からメジャーに行く人たちなんで、うん、こちらのメンタルもメジャー級じゃないと追いつかないと思うよ。置いていかれるよ。俺らはセンスいいって思わせてくれるナンバーアイがさすがっすわ。何さすが。これをすげえって思える俺らすげえなって思わせてくれるナンバーアイがすごい。そうやね。そうだからまだまだ話し足りない部分はありますけれどもね、凌介と見ることによってこういう話もできるし楽しいですわ。うん、楽しい。明日はちょっとね、ナリセとのヒップホップダンサーとしてヒップホップっていう面で、うん、このダンスがどうなってるのかっていうのも、まあ今日ですでに2度美味しいですが、ね、3度美味しい部分でもあるのかなと思います。そして僕明日は無茶します。無茶します。僕はもう明日、レッスン終わるのが夜の10時半、はい、ナリセに迎えに来てもらうんです。いつも11時頃に迎えに来てもらって、そっからね、撮影します。追い込むね。はい、なんで木曜日のお昼には動画がアップされると思いますので、この YouTube チカログからのナンバーイゴーとコレオグラフィービデオの3連発3コンボです。3コンボぜひ楽しんでほしいなと思う次第でございます。はい、やっぱり今回もコメント欄で語りたいね。語りたい、いっぱいコメント欄で語るのが一番楽しいですし、うん、皆さんが一晩明けてもう一回みんなが見て、私らもこういうところ見つけました、うん、みたいなのもあれば、ぜひコメント欄でコメントお待ちしてますでした。待ってますでして。てな感じで僕たち YouTube チカルグは年内チャンネル登録者数10万人を目標に日々楽しみながら頑張っております。この動画が楽しかったなと思ってくださった方はぜひチャンネル登録のほどよろしくお願いします。お願いします。そして僕たちの個人 SNS も概要欄にリンク貼り付けておりますので、そちらもポチポチポチとフォローよろしくお願いします。お願いします。てな感じで今回これで終わります。せーの、バイバーイ。いややっぱ2人の目で見るっていうのはいいですね。やっぱ1人じゃ目足りひんよ。どんだけ大変やったか昨日。追いつかへんから上司か分からんくなってくる。そうやろな。今まで湧いてたら、うん、次はなんか食らわせにかかられてくるし、2秒経ったらちゃこしろやな。そうそうそう、そういうのがめっちゃ見えるから。しかも3人とも違う個性あるし、うん、だから今年は3人でやるべきやで、ね、リアクション。ああ、なるほどね。もう来てもらう、ここに。やはりこのコントラストめっちゃおもろい。おもろいな。あの凌介を挟む。俺を挟む。あのチカヤブラザーズで。おうおうおう、挟んで。すっごい喋るんやろ。そう。なんやろ、とっと疲れるな。うん。頑張った後みたいな達成感。一晩開けてから分かることもみんなあるから。冷静になってみないとね。よくあるやん。体育祭マジック。ほう。高校野球マジックってあるやん。
その時はめっちゃかっこよく見える。かっこよく見える、めっちゃ。で、終わってから、あれ勢いで付き合ったけど、全然かっこよくないなっていうのが、普通のマジックですよね、思ったのに違うね。これ一晩開けるやん、また多分みんな初見と同じ感想になってる。リセットされてるね、完全に。ループ、もうこの。無限に続くね、これは。解けないマジック。ほんまめちゃめちゃ素晴らしい。素晴らしい。そんなマジックを身につけたいですね、僕たちも。無限に味出るスルメとか、やばすぎやろ。いや、飲み込めん。無限に味するガムとか。一生噛めるやん。いやみたいな感じでね。やっぱり個性爆発していかなあかんので、今年 YouTube 力部も個性爆発していこうでして出していくでして